大丈夫か？すぐに機械を止めろ！誰か機械に巻き込まれたぞ！三浦さん、大丈夫？若い女性の悲鳴と上司である安森さんの切羽詰まった声を聞いた俺は慌てて声のする方に走った。今日は工場の視察で親会社の社員が何名か訪れており、今はいくつかの班に分かれて工場内を回っていた。機械が緊急停止した警告音が響く中、辺りは騒然としていた。そこには視察に来たであろう数名の社員と工場の作業員がうろたえる中、その前にうずくまる女性がいた。女性は腕から出血しているようで、服が真っ赤に染まっている。それを見た俺は、俺の名前は坂本達也、39歳。もともとは医者として働いていたのだが、今はいろいろとあって工場で働いている。元は医者だからといって特別なこともなく、周りと同じように青い作業服を着て、工場のラインでひたすら単純作業をやり続けている。自動車の部品工場なので、プレス機で作られたものを所定の場所に運び続けるとか、鉄板を所定の位置に置き続けるとか、そんな感じの仕事を一回やり始めたら、半日は同じことを続けるような仕事をしている。俺は昔から自分の意見をはっきりと主張できないタイプで、友達もあまりいない。友達がいないからこそ、学生時代は旧友と遊びに行くといったことがなく、勉強しかすることがなかった。そのおかげで無事に医者になれたのだが、今は医者として働いていない以上、良かったと言えるのかは微妙である。工場のラインで働くのは誰かと話す必要がないため、俺に合っていると思って始めたのだが、全く人と接しないで仕事するわけではないため、なんとなく俺は浮いていた。朝には今日の業務についての報告をみんなの前で行ったり、安全のために2人以上で作業をしなくてはならない場合もあるのだが、そういったコミュニケーションが必要な場面で、俺はうまく立ち回ることができない。声はボソボソと聞き取りづらいし、何を考えているのかもわからないとのことで、周りからは変なやつだと思われているらしい。そんな俺に対して周りは距離を置いているのだが、上司の安森さんだけは懲りずに話しかけてくれる。坂本、工場の仕事には慣れたか？まあ少しは。前職が医者というところもあってか、俺は話しかけにくい存在なのだろう。安森さんは上司だからなのか、俺がそっけない対応をしても、変な返答をしても、話しかけるのをやめなかった。難しいかもしれないが、何か困ったことがあれば俺に相談するんだぞ。それでも俺は、医者を辞めるきっかけともなった過去のトラウマから、あまり人とは親密な関係にならないようにしていた。そんな気持ちも分かってくれているのだろうか。安森さんは話しかけるのはやめないものの、強引に仲良くなろうとしてくるようなことはないため、程よい距離感で付き合っていこうと考えている。工場に馴染めない日々を送るある日、親会社から視察が来ることとなった。俺には関係ないだろうと思っていると、突然安森さんから声をかけられた。坂本、俺と一緒に視察の対応を頼むぞ。視察は工場を一通り見て回るらしく、安森さんが管理している部分、つまりは俺が働いている工場ラインも視察に来るようだ。他にも人はいるのになぜ俺なのかと安森さんに聞けば、なんとなくという何とも言えない返答が返ってきた。ただ視察の件で会議をしたときに、坂本はいろんなとこを見て作業してるから、みたいなことを安森さんが言っていて、言葉通りの適当でもないんだなぁと感じた。安森さんの下には俺を含めて複数人の作業員がいるわけだが、勤務年数は俺が一番短い。それゆえに得意なところや作業が他の人は大体決まっており、他の作業に回ることは少ない。
俺はというと来たばかりなので何に適性があるのかとあちこちでいろいろなことをやらされている。安森さんの管轄以外にも人手が足りないからと借り出されたこともあるぐらいだ。視察員に質問された場合に答えられるようにと安森さんがいろいろと説明してくれたのだが、一通り覚えると安森さんは満足そうにうなずいていた。やっぱ坂本は理解早くて助かるわ。工場の作業員なんて考えなくたってできる作業が多いが、説明するとなると何作ってるかとか、どういう原理で機械が動いてるかとか、分かっていないと説明できないからな。ありがとうございます。俺はコミュニケーションは苦手だが、物の理解については得意だと自負している。医師の仕事も治療法や治療機器などもどんどんと新しいものが出てくるため、常に勉強して理解していく必要がある。工場での仕事も必要ないんだろうな、とは思いつつも、実際に作っている部品はどこに使われているかとか、機械がどう動いているかなど、休憩時間中に調べていたのを安森さんは知っているのだろう。実際勉強熱心なわけではなく、休憩時間中に他の人は雑談に花を咲かせているのだが、話す人のいない俺は暇つぶしに調べ物をしていただけなのだが、坂本にとっては視察員の会話とか嫌だろうけど、まああれだ。今回のは医者と違って失敗したところで誰か死ぬわけでもないから気楽にすればいい。はい。気楽にとは言うものの、それが俺にとって難しいのである。どこまで話していいのか、何を話せばいいのか、丁寧にしすぎれば距離を感じてしまうのではないか、砕けすぎれば慣れ慣れしいと感じてしまうのではないか、いろいろと考えているうちにわからなくなって諦めて黙るのがいつもの俺だった。考えすぎていると思うのだが、これが俺の性分であるためどうしようもない。どうすればいいかと悩んでいるのが顔に出ていたのか、安森さんが俺の肩をポンと叩く。考えすぎは良くないぞ。視察なんて数年に一回あるかないかの話だし、視察員に変に思われたり嫌われたところで視察員とこれから一緒に仕事するわけでもないんだから大丈夫だ。安森さんの言葉に確かにそうかもと少しだけ俺の気持ちが軽くなる。何かあったとしても任命した俺の責任なわけだから気にすんな。いや、俺のために頑張ってほしいのはあるけどな。善処します。なんだかんだで安森さんは上司として信頼できると感じていた。とはいえ、やはり過去のトラウマから上司としては信頼していても、それ以上となると話は別なのだが。本社からの視察団が工場へと来た日、俺は安森さんと一緒に会議室で説明を行っていた。プロジェクターに工場の見取り図を映しながら、俺は簡単な説明をする。ここが鋼材の置き場所となります。一つ一つにタグでロット番号をつけています。この番号を各工程の作業書にも記載することで、何かあった場合のトレース作業が可能です。次にプレス機です。作業通りの型番を用いて鋼材をプレスします。作業にもよりますが、大量に作るものであれば3交代で機械は休みなく稼働させます。主だった説明は俺が行い、安森さんが補足説明を行う。特に問題もなく説明が続く中、俺は視察団の中にすごい美人がいることに気づいた。熱心に話を聞き、メモを取る人がいるなぁと思い注目してみれば、仕事のできそうな美人だったのだ。美人だなぁとぽーっとしながら見ていれば、ふと目が合ってしまい、まずいと思ったのだが、女性は俺に柔らかく微笑んだ。胸につけられたネームプレートには、三浦一花と書かれてある。すみません、質問があるのですが。はい、何でしょう。なぜ俺に質問があるかと思えば、安森さんは他の視察員と会話している。だからこっちに来たのかと思いつつ、俺は美人に話しかけられて内心ドキドキしていた。ロット番号の付け方など決まっているのですか？物を判別するアルファベットに数値をプラスしたものが多いです。例えばですが、鋼材なら K と決めて、
1個目なら K001、次の鋼材用 K002 みたいな感じです。一応鋼材については仕入れ先がつけているのですが、お互いにわかりやすいよう取り決めはしています。なるほど。ある程度は決まっているんですね。いろいろとわかるようになると、番号だけでどこの何かなんとなくわかるようにもなりますよ。三浦さんは丁寧な口調と態度で好感の持てる人だなぁと思った。少しの受け答えしかしていないものの、物腰柔らかな雰囲気からか、コミュニケーション苦手な俺でも普通の受け答えができたように感じる。いつもは人と会話すれば、すぐに終わってくれとか、気まずいとかしか浮かばないのに、三浦さんとはずっと話していたいような気さえしていた。説明を真剣に聞いてメモを取る様子に、俺もついつい余計なことかと思えるような説明まで追加して、いろいろと話してしまう。では、そろそろ工場内を直接見に行きましょうか。まだ話したい気もした俺だったが、安森さんの言葉に一旦説明を切り上げる。ありがとうございます。また何かあればお願いしますね、坂本さん。三浦さんに名前を呼ばれて俺はドキリとする。気があるとかそういう問題ではない。俺は視察のための説明をしているのだと一度気を引き締めるのだった。工場内の視察が始まり、いくつかの班に分かれて工場を見て回っていた。俺の同行している班に三浦さんは含まれておらず、残念に思ったのは秘密である。安森さんとも離れて、一人で数人の視察員と回っている間にも質問されたりしたのだが、思った以上に普通に受け答えができて驚いた。三浦さんと会話できたことで自信がついたからなのか、俺自身も驚いていた。後でお礼を言おうか。いやいや、こんな冴えないおっさんからお礼を言われても迷惑なだけだ。などと考えていると、突然悲鳴が聞こえた。大丈夫か？すぐに機械を止めろ！誰か機械に巻き込まれたぞ！三浦さん、大丈夫？三浦さんの悲鳴と安森さんの切羽詰まった声が聞こえた。慌てて声のする方に走っていくと、うずくまる三浦さんが見えた。三浦さんは腕を押さえているが、その腕は真っ赤に染まっている。非常停止したのは自動研磨機だった。研磨機は高速で回転している部分があり、そこにはボロボロになったカバンのようなものが引っかかっている。その様子から三浦さんが腕にかけていたカバンが研磨機に巻き込まれてしまったのだと予想できた。俺は三浦さんに駆け寄り状態を確認する。三浦さん、大丈夫ですか？三浦さんは意識はあるようだが、痛みでぐっと目をつむったまま、右手で左腕を押さえていた。カバンの持ち手部分に強く引っ張られたのだろうが、幸いにして腕はまだくっついてはいる状態のようだ。カバンの持ち手が先に壊れてくれたのだろうが、えぐり取られたような傷口からは血が流れ続けている。安森さん、今すぐ救急車呼んでください。わかった。三浦さん、まず横になってください。俺はうずくまった三浦さんを床へと寝かせる。うずくまったままでは心臓の位置より傷口が低いため、出血がひどくなるためだ。俺は首に巻いていたタオルを取り出すと、三浦さんの二の腕へと巻きつける。三浦さん、ちょっと痛いんですけど我慢してください。俺は止血のためにタオルをきつく結んだ。ぐっと力を入れるたびに、三浦さんの悲鳴にも似た声が聞こえて申し訳なくなるが、止血をしなくては命が危ない。俺がテキパキと応急処置する間、周りの人は呆然としていた。冴えない工場の作業員が突然医療従事者のような動きをしたのだから無理もないと思う。安森さんもそんな俺を見ながら驚いていて、何か言いたそうな雰囲気を出していた。それでも今は三浦さんの処置が最優先と思ってなのか、安森さんが俺に何かを言ってくることはなかった。救急車が到着し、三浦さんは緊急搬送されることとなった。俺は三浦さんに同行し、励まし続けた。出血が多いためか、青白い顔となってしまった三浦さんだが、意識はあるようで、俺は目を見て必死で声をかけ続けた。三浦さん、もうすぐ病院に着きますから大丈夫ですよ。
腕もすぐ良くなります。大丈夫です。俺は思いつく限りの言葉をずっとかけていた。コミュニケーションが苦手で、今日会ったばかりの女性にこんなに必死になるとは、俺自身が一番驚いていた。病院に到着し、三浦さんは処置室へと運ばれた。病院には連絡を受けて駆けつけた三浦さんの両親が先に待っていた。三浦さんの状態を確認した医師が難しそうな顔をして、三浦さんの両親へと声をかける。これはもう残念ですが切断するしかありません。そんな、先生、どうにかならないんですか。無理ですと告げる医師の言葉に泣き崩れる三浦さんの両親を見ながら、俺は意を決して医師に申し出た。代わってください。俺なら切断せずに行けます。医師は怪訝そうな顔で俺を見ていた。応急処置ができただけの作業員が何を言っているんですか？それにここまで損傷した腕を切断せずに治すなんて無理ですよ。確かに今の俺はただの作業員にしか見えないだろうが、ここで引き下がるわけにはいかない。俺を馬鹿にしたような医師の言葉に昔のトラウマが蘇りそうになるも、俺は医師をまっすぐ見据えたまま言い返す。院長を呼んでください。だから何を言っているんですか。忙しいのでこれで失礼しますよ。三浦さんの手術をしようと医師が立ち去ろうとしたところを、俺は医師の腕を掴んで止める。お願いします。俺の必死の訴えに医師はおじけづいたようで、院長を呼んで気が済むなら、と内線電話から院長へと連絡していた。少しして院長がやってくると、俺を見て、なんでここに、と驚いていた。院長、お久しぶりです。俺に三浦さんの手術をやらせてください。俺は院長に三浦さんの怪我の状態と担当医師が切断しかないと言っていることを説明し、俺に手術をやらせてくれるようお願いした。話を聞いた院長はすぐに許可してくれて、三浦さんの手術を俺ができることとなった。久々に手術着に袖を通した俺は不思議な心境だった。今日会ったばかりの三浦さんをどうしても助けたかった。彼女にとっては何の気なしに俺と会話したのだと思うが、俺にとっては嬉しかった。俺でもちゃんと会話できるんだと教えてくれた彼女にお礼がしたい。よろしくお願いします。麻酔で眠る三浦さんを前に、俺は絶対に助けるのだと心に決め、手術に挑んだ。三浦さんの手術は無事に成功した。ちぎれた血管や組織をつなぎ合わせ、腕は切断せずにつなぐことができた。傷口は残るだろうし、完全に元通りとまではいかないかもしれないが、それはこれからの三浦さんの回復力にもよるだろう。目を覚ました三浦さんと三浦さんの両親はとても感謝していた。どうして坂本さんは工場で働いていたんですか？今の俺は借りた白衣を着ているため、とりあえず医者に見えるが、その下は工場の作業着である。あまり思い出したくもない過去ではあるが、俺はポツポツと話し出す。俺はもともとこの大病院で医者をしていたんだ。医者を目指したきっかけはテレビだった。医者のドキュメンタリー番組を見て、かっこいいと憧れた俺は、ただそれだけで医者を目指そうと思った。幸いにも勉強はできたし、コミュニケーション下手で友達のいなかった俺は、友達と遊ぶ時間をすべて勉強に費やし、無事医者になることができた。医者になった後もコミュニケーション下手は相変わらずだったが、手術の腕前はめきめきと上がっていった。友達と遊ぶとか、知人と会話するとか、息抜きとか、やり方がわからなくなっちゃったみたいでさ。暇あれば仕事して、仕事なかったら勉強して、みたいな毎日だった。憧れの医者になった嬉しさもあり、休む間もなく医師として続けた結果、天才外科医とまで言われるようになった。話を聞きつけた患者から、俺を指名で病院に来ることもあり、手術の予約も絶えなかった。順調かと思えた俺の医師人生だったが、若手なのに実力や人気があることで、先輩医師から疎まれるようになってしまったのだ。ただでさえ手術件数を多くこなさなくてはならない状態なのに、
面倒な雑用を次々と押し付けられ、俺は睡眠時間を削って仕事を続けた。今思えば、俺も嫌だとはっきり言うとか、他の人に助けを求めるとかすればまだ違ったのかなと思うよ。コミュニケーション下手な俺は断ることもできず、誰かに助けを求めることもできず、徐々に疲弊していった。何とかしようと話しかければ、先輩医師からさらに雑用が増えたり、罵詈雑言を聞かされたりと、俺は話しかけること自体が怖くなっていった。そんな生活が続いたある日、俺は突然仕事に行けなくなってしまったのだ。ベッドから起き上がることができず、頭の考えとは裏腹に、体は病院へ仕事に行くのを拒否しているようだった。精神的に参ってしまった俺は、上司に電話で数日休みが欲しいと連絡したところ、こんなことでへこたれるなんてお前は医者に向いていないと言われてしまった。弱っていたところに上司の言葉が刺さり、俺はすっかりと自信をなくしてしまい、医者を辞める決断をしたのだった。ちなみに最初に三浦さんを見た医師を俺は知らないので、俺が辞めた後に赴任したのだろうと思う。という感じで、面白くもない話で、俺が一通り話し終えると、驚いたことに三浦さんが涙を流していた。変なことを言ってしまっただろうかとうろたえる俺をそのままに、三浦さんが話し出す。ひどいです。坂本さんのように技術も勇気も責任感もある医師が辞めないといけない状況に追い込まれてしまうなんて。三浦さんは泣きながら俺のために怒ってくれているらしい。嬉しくもあり、何やら申し訳ない気もする。実際俺の不甲斐なさから医師を辞めたと俺は思っている。坂本さんが医師に向いていないわけないじゃないですか。私のことだってちゃんと救ってくれたのに。俺の過去を話すことで、こんなにも真剣に怒って泣いてくれるとは思わなかった。会話が怖くてトラウマにもなった昔の話をすんなりと話せたのも、三浦さんの雰囲気があったからかもしれない。手術をお願いしてくる患者を見捨てて作業員になった俺にとって、救われたという三浦さんの言葉にこそ、俺は救われたと思う。坂本さんはまた医者をやりたいと思わないんですか？突然の言葉に俺は戸惑った。また失敗して、いろいろと嫌がらせを受けることになるかもと思うと、工場のままでいいと思ってしまう。もし少しでも未練があるなら、やった方がいいと思います。やればよかったの後悔ってものすごく大きいんですよ。やればよかったと後悔するより、やったことで違うことに後悔しましょう。もしまたダメだと思ったら、その時はまたその時で考えましょう。私も一緒に考えますから、ね。三浦さんの強い勧めに、はい、と言えたらかっこいいのだろうが、そこはさすがにトラウマもあって言うことはできなかった。俺は、少し考えます、と言ってその場を後にした。そんなことがあった数ヶ月後、俺は元いた病院とは違う病院で医師として復帰していた。三浦さんから話を聞いた安森さんが、知人の勤める病院を紹介してくれたのだ。安森さんがお見舞いに行った際、三浦さんが俺のことを何とかできないかと相談したらしい。安森さんにも俺の過去を話したら、安森さんは妙に納得したような表情をしていた。あの時の坂本は別人だった。必死に三浦さんを救おうとしていて、いつもの惰性で工場勤務をしているのとは大違いだった。そんなに工場勤務している時は間の抜けた状態でした？いやいや、ちゃんと勤務してくれてたけどな。なんて言ったらいいのかな。やりたくないことをしている感じか。医療処置してる時は生き生きしているように見えたからさ。そう言って安森さんは笑っていたが、やはり人を見る目がすごいなぁと俺は感心したのだった。医者として復帰することが決まった時、三浦さんにも報告をしに行った。お見舞いに行くと三浦さんは元気そうにしており、俺にとってはそれがとても嬉しかった。俺はやはり人を助けたいんだと改めて思う。作業着の坂本さんもかっこいいと思いましたけど、やっぱり白衣の坂本さんの方がかっこいいです。かっこいいとか言ってくれるの三浦さんぐらいだよ。坂本さんの魅力は私にだけわかればいいのです。
三浦さんからお礼にと食事に誘われ、お互いのことを話すうちに親密になり、今では付き合うようになった。彼女と出会わなければ、今もまだコミュニケーション下手でトラウマを抱えたまま工場で働いていたと思う。今は医師として復帰し、可愛い彼女もできて、毎日がすごく充実している。もちろん以前のような無理な働き方はやめようと思っているが、できる限り患者を助けていきたいと思う。これからも一人でも多くの人を救い、笑顔にしていけるよう頑張っていきたい。ご視聴ありがとうございました。今回のお話はいかがでしたか？登場人物への共感メッセージやご意見お待ちしています。似たような経験をされた方がいらっしゃいましたら、ぜひコメントでお聞かせください。次回以降の動画の参考にさせていただきます。下のチャンネル登録ボタンからチャンネル登録もお待ちしています。それではまた次の動画でお会いしましょう。